そう、食べ歩きだ、食べ歩きっていうか来るの初なんだけど、さ、新大久保の歩き方みたいなのが分かんないんだけど。分かんない、それ。うわ、バッグ欲しい。行く？バッグ欲しい。だっこ？双子、双子、双子っていうの？双子、双子ね。すごい可愛い。ありがとう。どこで買った？いっぱい買った。マジ？何買おう。可愛い。てか可愛い。可愛くない？うん、顔面が可愛い。これ前使ってたな。プングム新大久保支店。どこだ？あ、来た。大丈夫？かわいい。何飲む？マッコリ飲もうかな。うわー、飲みたな、沼だわ。最近飲んでない。乾杯。イエーイ。かわいい。いや、美味しい。最高だね。久々マッコリ飲んだ。へー、美味しいです。じゃあちょっとアイちゃんに可愛く食べてほしい。それめっちゃ好きじゃない、アイちゃん。さっきからそればっか食ってんだけど。めっちゃうまい。レモンがね、さっぱりしたやつ好きなんだね。さあ、可愛い。いい横顔してんな。いや、マジアイちゃんと週一でやってない、最近。確かにね、会いすぎ、会いすぎ。おいしい、めっちゃ。いえ、何買おう、マジこっちの。なんかスキンケア系は欲しい。なんかアイちゃん詳しそうやしさ、アイちゃんがいいって言ったものを買うみたいな。クッションファンデ使っとるよな。使ってない。使ってない。あげるかな。もぎるで、耳多分薄いから。冬とかクッションファンデマジで。今何使ってんの？ミッド系だな。本当に、うん、嬉しい。照れちゃう。あとはね、クリオのクッションカバー。あ、クリオ。スキンケアはなんかピーリング使ってて、そのピーリング毎朝やって化粧水。毎朝？そうそうそう。なんか私の紹介みたいになってない？いや、でもさ、いろいろ知ってほしいから。なるほど。お世話になってます。なんか、愛ちゃんとさ、私のさ、服の好み結構一緒だね。超嬉しい。超好みみたいな。顔似てるって言われない？嬉しい、似てうまかった。うまかったな。苦しい、動けねえ。たくあんがさ、いやいや、メインたくあんじゃねえから。マジたくあんおかわりしそう。違うのよ、サムギョプサルなのよ。え、てか、どうする、どこ行く？あ、コスメのお店。スキンカーで確かなんかね、なに、消しゴムパック？何それ？あ、パッド？どう？なんか、ピーリングパッドみたいな。ザラザラの面で、うん、なんか角質とか取って、うん、これでなんかさらに磨くみたいな。こっちだと、こっちが角質専用になってて、角質プラス美白とかも入ってる。こっちの方がいいのかな。あ、見本あった。あ、こんな感じなんだ。なんか、それ何？なんか美容液と乳液みたいな。めっちゃいい。やばいよね。そう、これをずっと使ってて、韓国で買ったのよ。知らなかった、こんだけ種類あったの。ね、でもなんかこれが一番確かに。これめっちゃいい。買います。え、何？なんか夏とかはめっちゃ寄れるんですけど、今もこれなんですよ。朝からよりいいです。めっちゃお兄さん話が朝から。あ、ナチュラルめっちゃ。アイちゃんとお揃いで3番買いました、これの。あー、皆さんこんな感じ。あー、13番買います。アイブロウとマスカラも買います。お兄さんおすすめの。うん、爆買いだな。買いすぎた、それな。そんなに買う予定でもないぐらい買ってしまった。サービスいっぱいもらった。嬉しい。あ、では楽しかった。じゃあね、新大久保。
ました。ありがとうございます。レッドワンパルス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 。宇宙と急な、びちょ。あ、ありがとうございます。そんな触ってくれて。